お世話になります、水回り専門スタッフでございます。現在ですね、こちらにですね、あるのはですね、レンジフード、キッチンのところですね、レンジフードについているですね、フード型の換気扇、の、換気扇でございます。でこちらですね、こちらですね、古くてですね、動かなくなってしまったという換気扇です。このレンジフード型がキッチンでフード型がついている換気扇を交換しようという時です。商品選定のポイントを今からご紹介させていただきます。それプラス施工の時のポイントもご説明させていただきたいと思います。まずですね、こちらの方ですが、まず、こちらの方メーカーと型番というものが、まずどこかにですね、出ておりますので、またはですね説明書などですね、あればですね、それを、調べていただいて、メーカーと型番というものが分かればですね、適合する機種が分かるということが一つのポイントになります。そしてですね、メーカーと型番がどうしても分からない場合になるんですが、換気扇の内寸が分かれば適合する機種っていうのが、分かることがあるということもございます。内寸って一体どこからどこなのかということを今からご説明させていただきたいと思います。内寸というのはですね、ここから、ここですよということですね。ここからここですね。あとはですね、こういうところにですね、型番とか品番とか書いてあるケースもございますので、こういう情報もいただけたらとは思います。そしてですね、適合するサイズの機種というものがですね、全く新しいですね、換気扇に、なります。そしてですね、じゃあ適合する機種が分かったらどうするかということで一つポイントがございますが、これですね、実はその DIY などでですね、自分で換気扇を交換してみようというふうにですね、こちらプロペラ式になりますので、ちょっとプロペラ今ないんですが、ここにプロペラが設置されるというイメージです。誰でも簡単にですね、プロペラを上につけるだけというプロペラタイプの換気扇になります。一つポイントがレンジフードの場合ですが、この電気のところ、これコンセントのところですね。ちょっとアップしてみます。ここの形状のところですね。これ4つになってます。では古い換気扇はちょっとこれ形状が合わないんですね。そうするとレンジフードで換気扇が故障した時とか、サイズ内寸のサイズが、縦横、大体正方形になるんですけども、は合っているけども、肝心な電気をつなぐ箇所、肝心なこの電気をつなぐ箇所ですね、ここが合わないとどうしても、交換が、できませんので、この辺がですね、接種支給、などによる、換気扇の交換の時には一つ注意ポイントで、適合する機種というものをよくお調べになることが大事だとございます。
大事で、ございます。そしてですね、仮にですね、例えばメーカーさんの方で、に問い合わせなどですねされる場合にはですね、この部分の変換コネクター、などもDIY でチャレンジされようという方には必要かと思います。現在の、メーカーと型番が分かれば、交換する機種、などをお調べ可能でございます。よく分からない場合はですね、当店でも換気扇交換しておりますので、お気軽にご連絡いただければと思います。DIY などでですね、自分で適合する換気扇なんかを調べて自分で取り付けをされようと思った方々からの問い合わせが非常に多いのでこのようなことをご紹介させていただきました。一つ参考になれば幸いでございます。どうもありがとうございました。